皆さんおはこんばにちは。今回は前編に続きに小構成でお送りします。では早速始めよう。ドイツはチャンネル諸島を占領した際に、42年後半より大量の住民に強制移住を敷いた。この章ではその理由や収容所での住民の生活を取り上げる。時は41年7月に遡る。当時のペルシャはドイツが最大貿易国である中立国だった。これを連合国はよく思っておらず、ペルシャ国内のドイツ人がスパイ活動を行うことを危惧して国内のドイツ人を退去させることをペルシャに要求した。しかし中立国であるペルシャは当然これを拒否。これを受け今度は英ソに加えアメリカも加入し再度ペルシャに要求し、ペルシャはしぶしぶこれを受諾した。しかしながら最終的には8月にペルシャは英ソの侵攻を受け、占領された。英国占領地ではドイツ市民はドイツ国内に向かわされるか収容所に入れられたが、ソ連は当たり前のように無関係の市民をシベリアに送った。もちろんこの一連の行為にドイツは黙っているはずがなく、当初ドイツ外務省はスウェーデンに抑留されているイギリス人とペルシャのドイツ人の交換を提案したが、交渉はうまくいかず、ヒトラーは中立国への侵攻とドイツ人の抑留への報復としてチャンネル諸島のイギリス人の強制移住を決定した。最終的に移住が強制されたのは42年9月であり、牧師といった特殊な職業についてるものや重病者を除く数千人ほどがドイツ本土の収容所に移された。この移送の他に43年2月に英軍による島への襲撃の報復としてさらに200人が移送され、この中には8人のユダヤ人も含まれ、彼らは強制収容所に送られたもののなんとか大戦を生き延びた。住民は移動する際に少数の荷物しか持っていけず、船と鉄道を使って移動した。鉄道での移動はユダヤ人に対するスレとは異なり、有害車でなく二等客車で移動したという。住民が島から離れる際に残留する住民泣きながら手を振り、愛国的な歌を歌い住民を見送った。ただ彼らの愛国的な歌はドイツ人を怒らせ、逮捕や暴力につながった。さてここからは移動後の住民の生活を見ていこう。住民は3日ほどの移動後にドイツ各地にある収容所に移され、病気であると考えられた何人かは島に返されたが、ほとんどの住民は終戦まで収容所で暮らすこととなった。収容所とはいうものの食料の配布は毎日あり、学校や教会、散髪屋などもあった。最初の数ヶ月、収容所は兵士によって厳格に運営されていたが、42年12月以降は警察に管理が引き渡され、多少管理が優しくなり融通が取れるようになった。衣食住に関しても見ていこう。食事に関しては1日2回、1人につき薄いスープとパン 200g が配給され。これに加え42年10月からドイツの輸送網が崩壊する44年12月まで、赤十字からの小包が1人当たり1週間に1回配布され、その中に含まれる缶詰や果物といった食料で不足していた栄養素を取ることができた。ちなみにある収容所の司令官は自腹で子供たちのためにミルクを買ったりしたという。衣服に関しては赤十字の小包みに含まれたもののほか、島から5キロ以下の小包みが無料で送ることができたため残った住民が送ったものもあり、ドイツによって運ばれてきたものもあった。次は住居について見ていこう。住民は場所にもよるが、基本的に2段ベッドを使用し大人数で共同生活を行っていた。家財道具に関しては島を出る際にほとんど置いてきていたが、後々ドイツによって届けられた。ほとんどのものは無傷で届けられたが、タバコはよく消えたらしい。なんでやろうなぁ。それはそれとして大人数で共同生活するため衛生状態の悪化は避けられず、これは終戦までほとんど改善できなかった。そのため収容中に病死した住民もいた。収容所では基本的な生活ができるようにはなっていたが、最大の敵は退屈だったという。学校に行ける子供と有償の仕事が許可された一部の住民以外はやることがなく、暇を持て余していた。イベントとして運動会や演奏会が年に数度あるほか、収容所外への散歩やキリスト教青年会によって寄贈された本が娯楽の足しとはなったが、住民の大半はやることがなく退屈していたという。面白い話としてはある住民がヒトラーの仮装をして、収容所内の医者に勲章を授与する見せ物をしていた。また前述した散歩中に地元住民と物々交換をしたり、食料を採取したりして暇を潰していたらしい。これらの収容所は連合国軍によって45年の4月から5月にかけて解放され、多くの住民が自分の家に戻った。中には収容所内で生まれた子供もいたという。
ドイツによる収容中に数十人が亡くなったほか、数百人の高齢者や病人が A 本土に送られた。収容所の話はここらでおしまいにして次に移ろう。チャンネル諸島は早期にドイツに占領されたが、みんなは自国の土地が敵に取られた場合どうするかわかるかな？そうだね、奪還だね。ただ島はドイツによってハリセンボン状態にされていたので正面から攻めれば大損害不可避。なのでどの襲撃にもコマンドーが送り込まれた。ただコマンドーといっても4連ロケラン構えたり空飛ぶカヌーを越えたりするわけではない。どっちかというと闇夜に紛れて人をさらったりする方。それで端島への襲撃を見ていこう。ここで取り上げるとキリがないので注目すべき点だけ取り上げる。数度にわたる襲撃で大きな成果を上げたのはドライアド作戦とバサルト作戦である。まず前者から見ていこう。ドライアド作戦は42年9月2日から3日にかけて行われた。隊員たちは前日の夜9時に魚雷艇に乗ってポートランド島を出発。約2時間かけ潮の流れが速い英仏海峡を横断しオルダニー島に上陸した。部隊は有刺鉄線をくぐり抜け岩場をよじ登り、襲撃目標であるカスケス灯台の中庭にたどり着いた。この時灯台は7人のドイツ兵によって警備されていたが、抵抗もままならずたやすく捕虜になった。ドイツ兵は誰一人としてコマンドの襲撃に気づかず、中にはコマンドを見て気絶した者もいた。灯台に配備された兵器は全て破棄され、日記や暗号表が分析のために持ち帰られた。この際捕虜も連行されたが、定員10人の魚雷艇に19人詰め込んで英仏海峡を横断する離れ技をやってのけている。出発時点で化石採してるのは紅茶が決まってる。ちなみに暗号表は盗まれたことが発覚した時点で更新されており、灯台には3倍の兵力が配備された。犯したリスクに対して成果はささやかであった。次はバサルト作戦である。この作戦は当初42年9月中旬に行われる予定であったが悪天候による死刑で延期。実行されたのは10月3日から4日であった。ドライアド作戦同様部隊は魚雷艇にてサーク島に上陸。地元住民に対する聞き込みの結果、近くのホテルの別館にドイツ軍がいることが判明し、部隊はホテルへの襲撃を決行。捕虜を殺害した後ホテルに突入し就寝中であったドイツ兵5人を捕らえた。ちなみに全裸で寝てた人がいたが服を着ることは許可されなかった。囚人を拘束している最中、例の裸男が大声を上げながら駆け出し、これにつられ他3人の囚人も逃亡を画策。しかしながら1人は即座に射殺され、他1人も負傷。最終的に囚人2人が死亡し1人のみコマンドによって連れ去られた。島は警報が発令されたがコマンドは無事島を離脱、ポートランドに帰還した。今回誘拐したのが巡護長ということもあり、ある程度有益な情報が得られた。また島で入手した新聞よりドイツが島の民間人の強制移送を行ったことが明らかとなった。しかしながらこの襲撃は誤聴とよく勘違いされている虚偽ひげにより捕虜の処刑とこじつけられ、捕虜となったコマンドの処刑につながった。これらの作戦のほか、コンステレーション作戦というチャンネル諸島を奪還する作戦が計画されたが、島の要塞の無力化が困難なことや民間人への被害が懸念され実行には移されなかった。島に対してはコマンドによる襲撃のほか空襲や艦砲射撃も実施されたが、人的被害こそ出したものの嫌がらせの域に過ぎなかったという。では次に嫌がらせを受けたドイツ側の作戦を見ていこう。と思ったが時間が時間なので次に回すことにするよ。ご視聴、ありがとうございました。